バイクのマフラーをピカピカにする。なんかマフラーの輝きがいまいち。もっとマフラーをピカピカにしたい。そんな時はこれ、カビ取りツヤの助でござる。適量を布に取って、あとは磨け磨け。おりゃおりゃー。はい、この通りピカピカに。あんまり変わらない？